石野陽三の芸術、けったいな男の頭にけったいな花が咲いた。これは春の風景。海の彼方に桜が咲いて富士が見える。手前は不思議な木、けったいな木。これも春の海の彼方に富士が見える。手前に結体の壺に結体の花。これは松のお祭りの日、沖行く船と空飛ぶ飛行機。けったいな船、けったいな飛行機、けったいな町。ボトル、グラス、フルーツ、海の彼方、春の富士が見える。